マンと怪獣アンコラ。アンコラ山のアンコラは甘いあんこが大好きな怪獣です。山には甘いものが少ないワン。くんくんくん。甘い匂いのする方へ降りて行ってみるかな。アンコラさんの読書。アンコラは町へ近づいていきます。さあ大変。どうなるのでしょう。アンコラを見た町の人はみんな逃げ出してしまいました。町は空っぽです。アンコラはお菓子屋さんのお菓子をパクパクとみんな食べてしまいました。アンコラ、あんこは美味しいな。アンコラ、アンパン特別大好き。パクリパクリパクリのパクパクパク。くんくんくん。どこかで美味しいパンの匂いがするわ。アンコラもっと食べたいアンコラさ。ちょうどその時町へお使いに来ていたバタコさんはアンコラを見てびっくり仰天して逃げ出しました。助けてー！バタコさんの後をアンコラはどこまでも追いかけます。くんくんくん。美味しそうな甘い匂い。アンコラ、あんこを食べてしまいたいワン。アンコラさん。食べられたくないわ。変な怪獣。あっちへ行け。バタコさんはジャムおじさんのところで働いていますから、あんこの甘い匂いが体に染み込んでいるのです。さあ、バタコさんはアンコラに食べられてしまうのでしょうか。ジャムおじさんはアンパンマンの顔を作り直している真っ最中でした。そこへバタコさんが一石切って窓から飛び込んできました。ああ、バタコじゃないか。一体どうしたんだね。大変。早く逃げないとアンコラがここへやってくるわ。えらいことになった。一体どうすればいいのかな。ジャムおじさんとバタコさんは急いで荷物をまとめました。アンコラがやってこないうちに急いでここを逃げ出そう。ジャムおじさんとバタコさんは大慌て。逃げ出そうとしている二人をアンパンマンが止めました。待ってください。僕にいい考えがあります。さて、アンパンマンのいい考えとは何でしょう。ジャムおじさんはせっかく作ったアンパンマンの顔をもう一度作り直しました。美味しそうな匂いが広がります。さあ、これでいい。これでアンコラに勝てるだろう。じゃあ行ってきます。必ず僕がアンコラをやっつけてきます。アンコラはジャムおじさんの工場のすぐそばまで来ていました。そして大きな口をあーんと開けました。そのアンコラの口をめがけてアンパンマンが飛び込んでいきました。行くぞ、アンコラ。アンパンマンが相手だ。うわー、アンコラ嬉しいわ。アンパンが自分で口の中へ飛び込んでくるわん。アンコラはパクリとアンパンマンを飲み込みました。アンパンをペロリと一飲み。アンコラさ、ごちそうさまですわん。でも、どうしたわけかアンコラは体がだんだん熱くなってきました。変だわん。おかしいわ。このアンパン甘くなくて辛くて変だわん。アンコラ、変ですね。アンコラは一体どうしたんでしょう。アンパンマンを飲み込んだアンコラはそのうちに顔が真っ赤になって目を回して倒れました。ドスーン。アンコラ、もうダメ。辛いわ。はい、ふうひ。甘いものは大好きだけど、辛いものには弱いわ。はい、アンコラ死にそうだわ。
実はジャムおじさんはアンパンマンの顔の中にあんこの代わりに特別製のヒリヒリの辛いカレーを入れたのです。甘いものしか食べないアンコラはカレーの辛さで目を回したのでした。さあ、また甘いあんこをたっぷり入れて、アンパンマンの顔の作り直しだ。僕はアンパンだからやっぱり中身もあんこでなくっちゃね。あんこを入れ直したアンパンマンはまた勇ましく飛び立ちました。やっと目を覚ましたアンコラはアンパンマンを見るとよたよた逃げ出していきます。わあ、大変。アンパン怖いわ。アンコラさ、助けて。僕は元のように甘いあんこが入っているのに気がつかないんだな。はっは。アンパンマンは大笑い。おしまい。